思ったより暗くなっちまったな。あ、早めに帰らなければ。あれ、私スマホどうしたっけ。歌を録音するとか言ってカウンターに置いてただろ。あ、そっか。どこ。ねえ、ないんだけど。あんちゃん、スマホ鳴らそうか。うん、お願い。って、マナーモードにしてるから鳴らないんだった。あいつ、どこ探してんだ。そっちじゃねえよ、ライブスペース側のカウンターだぞ。たく、ちょっと行ってくる。ああ。手伝った方がいいかな。アキトが場所を分かっているようだから大丈夫だろ。そういえば例の件だが、事前準備として少し勉強をしておくつもりだ。例の、あ、モデルのことだね。勉強といっても雑誌を買ってどんなポーズがあるのか見るくらいだな。すごく助かるよ。構図や撮影場所は任せて。当日までにいい場所を見つけておくから。あ、頼む。問題はメイクだな。あ、それなんだけど。小羽根、トウヤ、ごめんね。スマホ見つかったよ。アキトもありがとう。おう、じゃ帰るか。そうだな。あ、続きはメッセージで送るね。わかった。なになに、二人で内緒話。ああ、勉強についての話を少しな。げ、なにそれ、仲間に入れてもらおうと思ったけどやめとこう。この雑誌に載っている人たちのポージングはどれも意外とシンプルだな。正面を向いてポケットに手を入れていたり、ジャケットの合わせ部分に手を添えていたり。そういえば昨日見つけたモデルの鉄則というホームページには、主役を意識するという項目があったな。主役。そうか、彼らの役目は着ている服の魅力を伝えることだ。つまり彼らがしているポージングは服をよりよく見せるためのものになっているということか。とするとフォトコンテスト用の写真も主役を意識したポージングをする必要がありそうだな。確かテーマに沿ったメイクをして撮影するという話だったな。ということは主役はメイクなのか。そういえばメイクについてあずさわが何か言いかけていたな。あ、あずさわからのメッセージ。噂をすればというやつだな。連絡遅くなっちゃってごめんね。メイクなんだけど、同級生の桐谷遥香ちゃんが協力してくれることになったの。モデルのポージングについてもいろいろ教えてくれるって。桐谷遥香。あの人か。白石の親友でアイドルをしているんだったな。確かに仕事柄メイクにもポージングにも詳しそうだ。俺だけではあずさわの力になれるか心配だったからな。詳しい人が協力してくれるのは心強い。連絡ありがとう。心強い助っ人を見つけてくれて助かる。メイクのやり方やポージングは当日教えてもらおう。
それはそれとして、モデルとしての見栄えのいい立ち方くらいはできるようにしておきたいな。よし、もう少しこの雑誌で勉強しておこう。